続いては NBA ウィザーズの八村塁選手です。リーグトップを走る優勝候補バックスとの試合は接戦となりました。8試合連続で先発出場の八村、まずはシュートフェイントから中に切れ込んで決めます。今度はシュートと見せかけてパス、相手を翻弄し味方を生かします。13点を第4クォーター、エースのビールが見せました。次々と得点を奪いバックスに迫ります。同点に追いついたウィザーズは残りおよそ10秒、ボールはビールの元へ。ディフェンスがビールに集中する中、八村がゴール下へ。このシュートは惜しくも相手のブロックに阻まれ、チームも延長戦で敗れました。ただあの同点の、もう本当にラスト数秒っていうところでボールが回ってくるっていうことだけでも数年から投されてるんですよね、エースのニールからも、はい。さあ、そしてこの試合バックスには八村選手が対戦を熱望していたという選手がいたんです。それがこちらギリシャ出身の25歳ヤニス・アンテトクンポ選手。身長は2m20cm、 パワーもあってスピードもあるという。昨シーズンは1試合平均 27.7 得点、シーズン MVP に輝きました。